SIR のエナジーチャージステーション。時刻は4時を回りました。 FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。お仕事お疲れ様です。月曜日の夕方のひととき、 SIR のエナジーチャージステーションにお付き合いください。パーソナリティは SIR のミキとスカーレットドラゴンのマダムキセで、ギノワン市急な G タウンビル2階にあります FM ギノワンのスタジオより、この後4時54分まで生放送でお送りいたします。この番組は、美と健康のミネラル成分として今大注目されているケイ素を沖縄県産サトウキビから抽出し、高濃度水溶性植物ミネラルケイ素複合液として販売しておりますシュガーケイ素の魅力やお客様の体験を交えた健康に役立つ情報と、スピリチュアルライフアドバイザーマダムキセによります今週の開運お導きメッセージをお届けする SIR 社の広報番組となっております。エナジーチャージステーションではメッセージを募集しております。メールアドレスは797@fmginowan.com 797@fmginowan.com。 また FM ギノワンではユーストリームとツイキャスで映像と音声のネット配信をしております。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらも合わせてお楽しみください。ということで、こんにちは。こんにちは、はい、10月24日月曜日です。はい、始まりましたね。はい、はい、始まりました。はい、はい、今週もよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、今ですね、私の隣にいらっしゃってる方はどなたでしょうか。はい、今日のパワーゲストはですね、はい、はい、プロのカメラマン、女性カメラマンですけども、はい、はい、中曽根美由紀さんを今日パワーゲストでお迎えしております。はい、よろしくお願いします。美由紀さんは、はい、まあ、プロカメラマンとしても活躍中なんですけども、はい、子供社長クリエイタースクールの代表をしているということで、はい、すごい今日は大きなニュースを、はい、持ってきました。はい、持ってね、はい、今日来ていただきました。はい、また、後でね、また、はい、改めて紹介したいと思います。はい、よろしくお願いいたします。はい、昨日産業祭り、はい、終わりまして、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。金土日あったんですけど、大根山公園であったんですけども、はい、すごい来場数でですね、そうですね、シュガーケイ素たくさん売れましたよ。 おかげさまでですか。はい、120本はい、全部出ました。完売でした。予定してた分を大幅に上回ったんですけども、あ、すごいですね。はい、で、初出店だったので、ええ、まあ今年は勉強をして、また来年ちょっとね、いろいろ工夫するところも来年ということ で、とりあえずどんなものか出てみないとわからな ない、ね、経験してみないとわからないということで、まあ出たんですけども、すごかったですね。やっぱり世界のうちなんちゅ大会、はいはいはい、うん、もう来週ですよね。あ、今週か。終わったんじゃなくて、そう、確かに来週ですね。今週だ、今週だ、今週です、はい、今週なので、やっぱり海外の方すごく多かったんですよ。はいはいはい、でね、英語で質問してくる。わね、うちなんちゅうしが英語会ビラゴみたいな。わからんよね。そうそうそう。なんでやっぱりね、英語勉強しないといけないなと思うんですけど、来年の課題にやっぱり英語は、うん、英語私も本当に思いますね。うんうん、勉強でやばいですね。そうそう、ミクさんもこれからね、どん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 海外に羽ばたいていく人なので、うん、はい、ぜひね、もうね、本当に大丈夫かな、自分っていう。イングリッシュ勉強しましょう。勉強しましょう。はい、そうですね。はい、でですね、はい、シュガーケイ素、はい、もうね、やっぱり初めてのお客様も、はい、興味を持っていただいて、まあ、購入をされた方から、はい、今日朝ね、数名から早速朝、はい、事務所に電話ありまして、で、何かよからぬあれかな、クレームなのかなと思ったら、はいはい、もう体験が出てるようなんですよ。昨日で1日で、金曜日に購入された方だったんですけど、2人ともですね、はい、そしたらやっぱり祭り初日にシュガーケイ素を購入しましたっていうふうに来てですね、はい、で、その日から飲んだところ、はい、おしっこがすごく出て、はい、うん、やっぱりお腹がすっきりしてる、ね、便も出てるし、うん、はい、あとこの寝起きのすっきり感、はい、で、いつも体験でお話ししてるんですけど、はい、やっぱそれが
すごく実感されて、うんうんうん、であのもう祭りで特価でね、はい、販売をしてたので、ええ、その特価もうないんですかはい、昨日であの終了いたしましたっていうのでね、本当に祭り特価でしたからね。そうなんですよ、ええ、でそういういいものってやっぱりね、分かってたら、うん、もっとまとまり買いしたのにっていうような問い合わせだったんですね。はい、でもう一方はやっぱりね、体調がすごくなんか軽くな、はい、体が軽いっていうふうにおっしゃってたんですけど、はい、事務所どこですかっていうことで、はいはい、あのまた58号線からどうのこうのって、ねあのね、あの説明をしたんですけども、明日来る方もいれば金曜日、はいはい、購入にまた伺いますのでよろしくお願いしますということでね。え、イベントはいくらでやってたんですか？半額とかですか？うん、あのね、本社価格を設定しているのが3990円なんですけども、はいはい、祭り特価は3500円でやってたんですよ。400円お得ですね。はい、で5本購入した方には 8本、はい、8ミリの、はい、あのボトルが漏れなくついてくるっていうセットが、はい、お得なセットがあったので、はい、だいたいもうね、知ってる方なんかはもうその、うん、ね、5本セットで、ね、5本セットで購入っていう形でですね、うん、はい、あの買っていただいたんですけども、やっぱりね、お客様でそういうあの嬉しいね、高い声で電話がある、もしもしみたいな、うん、もう私嬉しいの、うん、って感じ、ね、そうなんですよね。だから、え、何かあったのかなと思うぐらい、はい、そしたらもういい知らせだったので、うん、ああよかったですね、はい、うん、なのでね、あの金額の交渉にはちょっと応じられなかったんですけどそうです、ね、はい、ぜひね、事務所の方にまた来ていただきたいなと、はい、楽しみにお待ちしています。はい、はい、ありがとうございます。今日のね、1曲目早速行ってみたいと思います、はい、スナップのザ・パワー。おやってそうな気がする。
これで、うん、なんか瓶になんか入れてるんじゃないかと思われてからなんか調べていいですかって言うから、あ、オイル、うん、オイルだからね、あ、そっかそっかそっか、オイルはダメだもんね、オイルはもう有機物で送れないさ、うんうん、確かにこれの中に入れたってそうなったんだよ、うん、手持ちってはい、はい、キムチ10分、タちゃんの声だ、なんで、あ、大丈夫、CM? CM だ、そういい感じに CM できてる変わらない、もうそろそろ変わらないといけない、そうね、あんな顔したいの、うん、彼女エクステしてるんで、あ、聞こえてる、ブーブーなってるな、はい、やばい、SIR のエナジーチャージステーションをお送りしております、はい、はい、改めてですね、今日のパワーゲスト紹介したいと思います、はい、はい、プロカメラマンとして活躍しております子ども社長クリエイタースクールを代表も務めております中曽根美由紀さんです、はい、よろしくお願いします、いらっしゃいませ、みきさん早速なんですけど、はい、なんかすごいことになってるって、はい、そうなんです、ね、夏休みに、うん、あ、ちょうど6月に高校生未来会議という、うん、ものを石峰公民館で開催しまして、はいはい、でこちらで平和についての、うん、動画を、作るということで、はい、高校生は、案を出すから、高校生以下 の、うん、子どもたちに、うん、クリエイターたちに作ってほしいということで、はい、映画の方、うん、で最初は入江文子監督という方がいらっしゃいまして、4分の1の奇跡というドキュメンタリー映画を作っている監督さんなんですけども、はいはい、でこの方が、グローバルフィルムフェスティバルという映画祭がありまして、こちらのパネラーで呼ばれていくんですね、うんうんうん、でその方とのやり取りで、うん、せっかく日本からパネラーで来るのであれば、うん、日本の子どもたちの作品を持参したらどうかということで、で監督とはもう、2年ぐらいの付き合いなので、うん、こちらに連絡がありまして、であと事務局の人とも仲が良かったので、はい、でお話しいただいて、で高校生の、未来会議っていうのはもともとゼロ期生のお母さんが高校生 の、うん、キャリア教育をやってる方 で、うん、でそこでまあちょっと高校生にも、やらしてみたいということだったんだけども、うんうん、高校生は、動画よりも僕たちはあんだけでいいと、うんうん、いうことだったん で、うんうん、で審査員として私6月20しかも23日慰霊の日 に、 慰霊の日に、はい、開催しまして、うんうん、で、平和とはどういうものかって、うん、グループディスカッションをして、うん、でそこで優勝準優勝、とか決めさせていただいたんですけども、うんうん、その高校生を案のもとに自分が作っております、子ども社長クリエイタースクール、うん、にて、子どもたちに見せて、平和とはどういうふうなのがあるかということで、何回か会って打ち合わせして、うんうん、でそれでそれをもとに、動画を作らさせていただきまして、うん、でこのグローバルフィルムフェスティバルというところに応募させていただいたんですね、はいはいはい、はい、そしたらですね、はい、4作品応募しまして、はい、そのうちの3作品が受賞したんですよ、はい、でですね、おめでとうございます、すごいじゃないそれって、はい、それでですね、うん、この日本人でこの3作品受賞したのは快挙らしくて、そうですよね、はい、なので、8歳以下の部門、うん、9歳から13歳の部門、うん、14歳から18歳の部門があるんですけども、はい、8歳部門はもう、2位と3位取ってます。で、9歳から13歳は3位を取ってて、うん、で後の優勝者も海外の人なんですけど、そうですよね、はい、みゆきさんがねそういうニュースを持ってきたので私ちょっと調べたんですよ、はいはい、そしたらね去年の受賞なんかもね皆さん外人さんなんですよ、そう日本人いないんです、日本人 初、はい、初日本人会見なんです、なので、はい、これはちょっと大きいニュースだよ、そうです、沖縄から、もう今鳥肌立ってるんですけど、ね、すごいですね、はい、でそれもね、キセさんに
そうなんです。見てもらった時に海外行くからって言われて本当に海外行っちゃったもん、ね、受賞しましたみたいな。ということで、はい、うん、じゃあで明日からニューヨーク。あ、そうなんです。明日からニューヨークに行って、27日にもうバタバタだったんですよ。この結果聞いたのが先週だったんで、うんうん、はいはい、でもで招待という形で言われてたんですが、ホテル代とこの レセプションパーティーをついてるってだけで、向こうの本部とこの日本の事務局のやり取りがこう手違いがあって、ええ、でちょっとみんなでがっかりはしたんですけど一回、うんうんうん、でもとりあえずはせっかくだから宣伝になるから私だけでも行ったらみたいな感じの声もあって、ええ、まあ、子どもたちの代表ということで、うんうんうん、まあ、受賞作品をもらっていこうかなと思って、もう自腹でもいいやと思って、ええ、行くことにしました。あ、すごいすごい、ね、もうバタバタだったんで、うん、国連でしょ。はい、国連で あれです、受賞式があります。ニューヨーク国連、国連だよね、すごいね、はい、もう絶対その中継流してくださいね。あ、もう流します。はい、Facebook のライブ動画で流そうかなと思ってます、受賞式は。すごいすごい、はい、ぜひぜひ、はい、でもゼロ規制の自分たちのスクールの一番立ち上げで携わった男の子がいるんですけども、うんうん、この子は自腹でもいいか見に行きたいということで、うん、この応募する前からお母さんと一緒に行くって決めてって、あ、はいはい、でこの子と2人で受賞できたらいいなっていう1分スピーチみたいなのもある。素敵だね。そうなので、はい、そしたらもうねスクールでもらったっていう形にできるので、すごいね、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。本当にすごいです ね、いつもね私なんかミクさんとの関わりは、はい、ナンクルナイサっていうね、はい、沖縄のこのフリーマガジンですよね。そうです、はい、を発行してるんですよ、うんうんうん、その中でシュガーケースを広告してほしいということで、はい、ね、はい、今年の何月かにお会いして、はい、それからの付き合いなんですけども、はい、シュガーケースもやっぱり愛用していただいていて、はい、紹介もねたくさんミクさんからもめっちゃ知ってますね。めっちゃ鳥肌立つとこ場所とかもありましたよね。聞いてびっくりみたいな。そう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 、いろんな体験を話していただいて、ええ、で私ねだから、はい、まあ、こういう大きな受賞をしたので、はい、もう本当に頑張ってほしいなと思って、いやもうでもこれからなこんなラジオ番組のければミクさん来てって言って、はい、もうなんか今日はもう、うん、飛ばしてきました高速を。今日、ね、だから共同通信とかそういうところの取材もバンバン受けて、はい、ね、今日帰りなんですよね。そうですね、はい、あ、午前中はもうテレビ局もだったので、うんうん、もう、はい、最初はこの子供ゼロ期の子と事務局の方と一緒にこう取材を受けたんですけども、今日ニューヨーク行く子もいたので、最後ら辺は自分一人で話して、うん、でその後にもあっち行ったりこっち行ったりなんで、うん、でまだ泥にも書いてないんですよ。やばいやばいやばいと思いながら、お金買いに行かないとと思って、何の準備もできてないんですよ。そこだよね、はい、そこなんですよ。ビザも昨日の夜取ったんですよ。いやー、そっか、アメリカ行くにはね、はい、そうなんですよ。はい、もうバタバタすぎてそれで寝れなくて、もうこの1週間ほとんど寝てないですね。もうケースいっぱい飲んでもね。ケースもかなりこれ入れてもなんか足りないっていうか、もう1本買っとけばよかったと思って。プレゼントします、はい、ありがとうございますっていうね、みゆきさんなんですけど、はい、ね、もう体調に気をつけて行ってきてくださいね。そうですね、はい、多分爆睡してると思います。そうだね、はい、もう何時間ね、結構かかりますもんね。私は台湾経由で撮ったので、じゃあ、はい、8時間ぐらいですね、はい、沖縄も国際空港直でね飛ぶのがあったら飛べばいいのにって思うんですけど ね、 ね、はい、本当に外人さんいっぱいいるからね、うん、こっちこそ海外に近いのにって、ね、ね、こっちでハブ空港作ってほしかった ね、 本当にね、うんうん、確かに思いますね、はいはい、そうそう、子ども社長クリエイタースクールっていうのは、うん、まあ、ちょっと、どういうところかっていうのを説明してなかったんですけど、7歳から15歳の子どもたちに一人一本の映画を作るという、うん、まあ、編集だったり、うん、動画のカメラだったり、うん、まあ、技術側を教える、うん、まあ、脚本もそうなんですけども、うん、それを総合的に学ぶ、スクールになってます、うん、素晴らしい。でもこれって ね、やっぱ周りからは、はい、こんな小さい子なんかが作れるわけないだろうとかそういう ね、 なんかね、声もね最初は、はい、もうめちゃくちゃ引っ張られて、ね、絶対作れないっていうところからスタートで、2014年にスタートしたんですけども、うんうん、でも受賞したのは8歳2人なんですよね、はい、2位と3位取ってるのほら見ろと思って、8歳でも作れるんだぞって言いたかったですよ ね、 すごいよね、8歳が作れるんだっていうのって、はい、うん、すごいですよ、ね、だから ね、またこの機会、ね、はい、これを機会にまた出るのね、そうですね、人数も、うん、人数もやっぱり増やしていかないといけないので、はい、このね中田さんのみゆきさんなんですけども、みゆきさん今後の、はい、
このクリエイタースクールどうなっていきたいとか、抱負とかありますか？ですね、今この、子ども社長クリエイタースクールをまあ、SNS とかでアップしてるんですけども、でいつも応援してくれているこの大阪の方がいらっしゃいまして、で常に自分がやってることを、いろんな人に話してるみたいなんですよ、でナンクルナイさんも大阪で結構広めてくれてる方なんですけど、この間大阪で仕事した時にこちらに子ども社長クリエイタースクールを持ってこないかっていう話が出て、で、まあ、ゆくゆくは姉妹校を作りたいっていうのはすごいあったので、なのでまあ、来年以降かなとは思ってるんですけど、このね、まあ、自分がやろうとしてるこの沖縄のものをちょっと土台をしっかりしてから、内地に持っていきたいなとは思ってます。ああ、素晴らしい、はい、そうですね。一応お声かけはあったので、はいはい、できると思います、はいはい、私たちもねこれからもどんどん応援してますので、はい、ありがとうございます。はい、もうね頑張って、はい、気をつけてニューヨーク、そうですね、明日なんですよ、はい、バタバタバタなんですよ準備も何もしてないんですよ、はい、でこれからドルに買いに行くのじゃない。そうですね、またね、とかバタバタですね。そうなんですよ、はい、バタバタです、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、曲いきます。マライキャリーでエモーション。10万です。あ、はい、あ、
ゆくさん、ケイさん何で見ました、うん、何で見ました大丈夫です。なんかその排泄とかはあんま変わらないんですけど、肌がなんかプルプルになって綺麗だけど、でももともと綺麗だから。SIR のエナジーチャージステーションをお送りしております。はい、はい、忙しいみおきさんなんですけども、はい、はいはい、まさかコーナー付き合っていただきたいと思います。はい、はい、ですね、あの産業祭りなんですけども、はい、はい、3日間、10月21日金曜日から23日の日曜日まで、昨日までですね、はい、開催していたんですけども、はい、やっぱりリピーターのお客様、ね、うんうん、特価で出しててっていう、ね、お話を聞きつけて、はい、たくさんの方が来場していただいたんですけども、うん、はいはい、やっぱりお母さん、なんていうんですかね、お客様自身も飲んでる、もちろん飲んではいるんですけど、ええ、日頃来ない、うん、お母さんのためにとか、うんうんうん、家族のために買っていて、うん、で、なんていうんですか、お話は聞いてるんで、実際お母さんと会ったことがないとか、家族の方と会ったことがない人たちと結構会えたりしたんですよ。はいはいはい、ああ、この機会でね。そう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 、うんうん、祭りで一緒に来ててって、はい、ああ、そこの、ごやさんとこのシュガーケースは私が飲んでるのね、みたいなところから話が。うん、いろいろね広がって、そしたらやっぱりね、体験談を聞くことができたんですけども、ええ、お母様がちょっと体調が悪いってことで、はい、お母様のためにうちにシュガーケースを購入しに来て、はい、で飲み出したらお母さんやっぱり体調すごく回復されて元気になって、うんうんうん、でまずはその母を見て自分もやっぱり飲まないといけないなと思っていて、うんうんうん、まあ、ご自分も飲んでるんですけど、はい、たらやっぱり二日酔いがね、すごく軽減されて、二日酔いでもう翌日のダラダラが少なくなったとか、うんうん、全くしなくなったとかって言ってて、うん、はい、で最初は母のためにシュガーケースを買ったんですけども、今ではもう自分と自分の家族のも一緒に ね、うんうん、健康とやっぱりね、まあ、美容もそうなんですけども、うん、はい、としてやっぱりアイテムとして愛用していますっていうね、うん、の声があったりとか、はい、でやっぱり、ね、お母さんの糖尿の数値、うんうんうん、がすごく下がっていて、ええ、もうお母さんも元気になられて、はい、っていうので、まあ、自分たちもの、まあ、飲んでるんですけど、子どもたちの水筒にも欠かさずにやっぱり、うんうん、あ、これを入れてる、シュガーケースを入れて飲ませています、はいはい、そうするとやっぱり風邪をひきにくくなったりとか、うんうんうん、なんかカイカイしなくなったとか、うん、そういうのがあるらしいんですよね、はいはい、うん、っていうので、お子さん初めて、もうお客さんとはやり取りは何回もあって、ええ、もう顔も合わせてもう、はい、まあ、知り合いなんですけども、うん、家族、その人の後ろバックにいる家族の人たちと出会えたのがすごく良かったな。そうですね、すごいですね、うんうんうん、だからやっぱり出店して良かったなってすごく感じました。良かったですよね、うんうんうん、暑かったけど、暑かったすごかったですね、3連休。私失敗したのが一つあって、はい、で社長 の、 お客さん、グループラインみたいなのがあるんですよ、今のお客さんたちの、でそれで、なんでこの祭り会場とブースの位置とを変えた、はいはい、私第2会場って書いたやったつもりだったんですけど、第3会場って書いてしまってて、そしたら会場がすごく広いので、第2と第3ってすごく離れてるんですよ。そうですよね。ただ第2会場、第3会場って最初もうアップしてしまってて、はい、そしたら第3会場を回ってももうどこにもなくて、もう心折れそうでしたって焦ったったらね、はい、来れない方が言ったのでやばいと思ってすぐ訂正かけて、うん、今ね、もしご来場してたら、第2ブースです、第2会場ですって、アリンクリーチですよっていうふうに、はい、訂正かけたんですよ、そしたらやっぱりその後から見た人なんかは、はい、すぐそこに第2会場の方に来てたんですけど、うん、最初見てやっぱり覚えて、その後携帯開けてない人たちは、はい、もううろうろしてただけね、うん、そして、うん、第3ってどんなとこなんだろうって私言ったんですけど、お墓なんですまたすごいですね、石材のブースやばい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 あるわけないよね、うん、って感じだったんですけど、第3ブースってどこだっけ。第3ブースは多分ね、植木一のもっと奥側だったのかな。植木一ってまた第4が川沿いだったんですよね、うんうんうん、もう本当に心折れそうね、うん、結構広いですからね。広いから、そしたらこのお客さんだけだったらよかったんですよ、うん、旦那様しょ、うわ旦那様焦ったらったらね
もう立ってるだけで汗だらだらなのに、あそこをもっと迷ってるんでしょ。そう、余計ですね。本当に申し訳ないと思って。結構汗臭かったですよ、私も。普通に。いるだけで。うんうん、なので、あのくじ引き券をね、多めにあげましたけど、ですね。あの、勘弁してくださいすいません、みたいな。そうそうそう。でね、やったんですよね。だから本当に、あの、とっても暑くて大変ではあったんですけど、うん、すごく、ええ、あの、いい。あのお話も聞きでですね、そうですね、やっぱ産業別お客さんだけではなくて業者さん、うんうんうん、楽天さんとか、はい、まあ、あの酒造メーカーの、ええ、まあ、あの企画とか ね、うん、製品製造してる方とか、ええ、あと化粧品を製造してるメーカーの方とかの、はいはい、からの、あのお話、お話っていうか、あのすいませんって尋ねてきて、ええ、あの3日間見てたんですけど、はい、すごいですねっていうふうにして、うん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 、ぜひうちにあの商品コラボしませんかとか、そういう話もあったんですね、うん、これぞ産業祭りだなと思ったんですけど、うんね、うん、だからお客さんだけではなくて業者と業者同士 の、 このタイアップっていうか、うんうん、マッチングっていうんです、うんうん、そういうのもやっぱりあるんだなというふうにすごく良かったですね。だから今後の展開、やっぱりあの祭り会場ではやっぱりそういうお話、うん、できないですよね、細かい話はできないので、うん、後日あの事務所に、うん、あのお伺いしますということで、あの話なんですけど、なんかもう今後は ねちょっと楽しみな、ぐわってぐわっていきそうですね、うんうん、ねえ、ぐわっていくでしょ、なんかね、なんか一瞬見えてきてバーっていくって本当、うん、すごいっていう感じでした。でリクさんもね、あの、はい、シュガーケースを愛用してるんですけど、そうですね、めちゃくちゃ愛用してます、うん、ね、あの体感とかどうですか。なんか、あ、そう、あの私ずっとここが、あの、ここ打った、ここ、あ、小指ですね、すみません、ここって言っても誰も見えてないんで小指が、うん、多分職業病だと思うんですけど、カメラ持つじゃないですか、うんうんうん、打ったのか、この手をなんか持ってるせいで、うん、あの痙攣がやなってるのかわからないんですけど、うんうん、あの結構重いんですよ、はいはい、長時間持ってるとすごい この辺がつるんです、うんうん、はいはい、でいつもこれを原液に塗ってるんですよ、そのまま塗ってそのまま原液に舐めて飲んでるんですよ、 まずっと思いながらうん、うん、そしたらこの痙攣が収まるんですそのまま、あの職業病だと思うんですけど、うんうん、足とかもあるんですよ、つったりとかするから、あ、はい、やばい、ミネラル取ってないからだと思って、うんうんうん、もうこれ原液で飲んでる現役で、現役で、すげ、現役、あの、でも4、5滴ぐらい、4、5滴ぐらいの、ガーッては飲めないからね、4、5滴ベロに入れて、うわ、うん、まずいと思いながら、舌下吸収絶対いいですよね、いいかもね、うんうん、あのさっきほら私メイク着てたじゃないですか、はいはい、それの旦那さんが面倒くさいからって、あのプロテイン飲みながらピッて現役飲んでそうなんですよ、うん、おお現役はきついですよね、やっぱり現役はミネラルなので ね、美味しいものではないので、ね、決して ね、はい、あのシュガー系沿ってあるので皆さん甘いと思うんですけど、そうみたいですね、そう甘くないのでですね、甘くないですね、水に入れるから甘いんだ、そうそうそう、水に入れるとこの水のね、あのやっぱりいいのを引き出すので、はい、甘く感じたりとか、うん、まろやかに感じたりとかってするんですけど、現役自体はそうですよね、本当に辛いけどもうとりあえず取ったらそのまま なんですけど、はい、それまずいと思いながら飲んでも、はい、やっぱり例えばね、キセさんも来ながらお話ししてたんですけど、うんうん、痛みが止まるんですよ、止まるんですよ、例えばもう後頭部がちょっと痛いって言って、うん、ちょっと濃くしてガッて飲むと、はい、その痛みが消えたりとか、そういうのとかがあったりするので ね、うんうん、先ほど私もあの痛みなかったんですよ、うん、はい、でちょっと塗ってたんですね、はい、うんうん、今引きましたので、おそういえばめぐちゃんもね、あの、うん、会場に来ていただいて、ね、昨日ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございました。あの飲んでるあれはオレンジジュースでした、シークワーサージュース、シークワーサージュースにね、そうなんですよ、1滴ね入れたらね、1滴ぐらい入れると、はい、すごく甘くなって、甘くなりましたよね、飲みやすくなりました、うんうん、なんか人工的な甘さから自然な甘さに、なんか、うんうん、そうですね、なんかね、ちょっと、うんうん、まろやかになって、ね、で今日はすごい、まあいつもね、うん、お肌も綺麗なめぐさんなんですけども、はい、なんかね、お肌ちょっと、そうなんですよ、ね、あの朝洗顔した後の手の感触が全然違くて、はい、びっくりしました、すごい、すごい体感ですね、うん、っていう風にして、あの、ね、飲んだら分かります、はい、シュガーケイソなんですね、シュガーケイソ、はい、そうですね、うん、私あのシュガーケイソ入りの石鹸を今使わさせてもらってるんですけど、はいはい、石鹸もね、あれ半端ないですね、あれもね、リピート商品、もうリピート率高いんですよ、うん、やっぱりあの石鹸ってね、いろんなやっぱり保護剤だったり、うん、やっぱりね香料だったりって入ってるので、あまり、まあ、肌がね弱い方なんかにはおすすめできないところもあるんですけども、うん、うちで作ってるのは植物のエキスと、はい、あとねケイ素とブレンドしてあるので、はい、あの固形剤とかそういうものも全く入ってなくて、はい、はい、
すごくいいですよね。いいですね、うん、すごく匂いはあんまりないですよ。その代わりないない、うん、全然ないんですけど、月桃のすごいなんか薬草のいい匂いがします、うんうん、あ、します、はい、うんうんうん。でやっぱりこの薬草もうーんっていう人もいるから匂いで、ね、でちょっとね、あの賛否あるんですけども、はい、やっぱりあの使ってみるとね、やっぱり私なんかも洗い顔洗顔で使ってるんですけど、はい、やっぱりいいですよ。やっぱり余計な油分は残しつつ、あ、取りつつ、うん、あのちゃんと残す油分はちゃんと残ってるような気がしますよね。頭も洗っていいんだよって言って、頭洗って、うんうんうん、なんかあの自分不化粧だから、うん、あんまりこうすごい気になるんですけど、まあ、ちょっと乾燥だとね、うん、パサパサするけど、うん、なんか不気が出なくなりました。うん、でその後にこの、シュガーケースを入れたこうなんか髪の毛にスプレーかなんかすれば大丈夫だよって言って、うんうんうん、言われた通りにやってるんですけど、うんうんうん、どうですかね。あ、もうすごいなんか自分この不気が一番気になってた人だったんで、うんうん、不気がないだけでも全然十分なんで、じゃあ乾燥がね防げてるっていうことなんでしょうか。はい、うんはい、うんうん、よかったですね。ね、シュガーケースをね、はい、まあ、美と健康に皆さんね、はい、お役立ていただきたいと思います。はい、あのね、ご来場して購入していただいたお客様、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ということで、3曲目いきたいと思います。はい、3曲目、バックストリートボーイズで、ザ・ワン。ケニアの動物ばっかり撮ってる人がいるんだって。で、日本に来るから、野生動物、野生動物やばい、ケニア行ったらどうすること。動画送ってるの、もうウケるんだけど。すごいよ、やっぱ全部どっからも引っ張りなくなる。そうそうそう、キチ、うん、さんが言うには6月以降って言ったから、6月以降はいっぱい来るって言ってたから楽しみになったから、うんうん、はい、6月、来年ね、来年、はい、それまで待機、それまでは
やってもらったんです。あの入浴のお祝いって。ああすごい。やただでやってもらいます。すっごいでもカラフルね。はい。ここにもあってます。開運お導きメッセージ。キセさんお願いします。はい、わかりました。はい。スカーレットドラゴンのキセです。では今週の占いをさせていただきます。1月生まれ。自分の思い通りにしようとすることを手放せば、リラックスしたエネルギーがあなたの望むものを引き寄せます。すべては最良の方向へ向かっています。2月生まれ、経済的な状況に目覚ましい変化が訪れることを示唆しています。すべてを現金で支払い、現金がないときは買ってはいけません。カードを使ってはいけませんということですね。うん、3月生まれ、妊娠のニュース、あるいはお友達からの妊娠のニュースでも、もしくは新しいビジネスを、あるいはプロジェクトの誕生を期待してください。いろんないいことが起きるという週です。うん、4月生まれ、パワーがあります、自分で気がついてないかもしれませんが、実はパワフルなんだと、最近落ち込み気味ではありませんか？あなたは自分のパワーを信じることです。何も心配することはありません。5月生まれ、仕事に関する自分の直感を信頼しましょう。あなたが働きたいと考えている業界とネットワークを作る。スクールに通って新しい技術を学んでください。キャリアのドアが開くでしょう。うん、6月生まれ、食事を変える。体に良いものを食べると人生も良い方向へ変わります。デトックスしましょう。いろんなことを調べてください。今週はお勉強するという時期です。7月生まれ、引っ越しする可能性が大きいかもしれません。人間関係の変化が起こってきています。8月生まれ、信頼してください。すべてはあなたにとって良い方向へ動いています。優柔不断なところを克服すると大丈夫です。9月生まれ、今あなたが考えている新しいビジネスアイデアや就業チャンスを信じて行動に移してください。ポジティブな転職のチャンスがあなたに向かって進んできます。近いうちに新しい仕事とかいろんな転職のチャンスが巡ってくるでしょう、うん、10月生まれ屋外で過ごすことで活力を取り戻しインスピレーションを得ることができます。外へ出ましょう。お昼休みに少し散策するだけでも大きなメリットはあります、うん、11月生まれちょっと勉強しないといけない週です。本を読んでください。今の状況に関する情報がもっと必要です。調べてみましょう。12月生まれ、あなたの求めていることが起こります。進歩してください。目に見えない準備期間があります。正しい方向へ向かっているのだと信じてください。中曽根さんは何月生まれでした ?6 月です。6月生まれ。はい。そうです。食が今乱れてるんですよ。あ、まさに、おおっと思って。うん、私も6月です。変えなきゃと思って。あ、一緒なんですね。うん、食事を変えてください。はい。食事を変えると、やっぱり人生いい方向に行くそうです。はい、うん、やっぱり基本ですよね、はい、あの体っていうのは。そうですね、うん、何をするにしてもやっぱりデトックスもしましょう、はい、うん、それやるとあのいろんないいことが起こるそうです。おお、うん、頑張ってください。はい、頑張ります、うん、でも、ね、明日からニューヨークとかジャンクフードしかないじゃないですかね、海外行ってちょっと味噌汁持っていきます、あのパックの買ってやっぱり考えなさいっていうことですよ、はい、やっぱり調べなさいっていうことなので、はい、うんうんうん、あのいろんなところを見ていろんなところに、ね、写真を撮ってとかってありますので、はいはい、で今でもニューヨーカーはあの変わってきてますよ、食事は。あ、ジャンクフードから、ね、はい、だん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 変わってきてると思いますので、はい、あ、じゃあ食べるところも場所選びで、ね、できますね、あの、はい、違うところで、うん、はい、選んで食べようかなと。ニューヨーク行ったことないか分かんない。そうなんです、私も初なんですよ。ニューヨーク初だの、はい、あのサンディエゴとロサンゼルスと、うんうん、はい、サンフランシスコは旅1ヶ月旅で行ったんですけど、うん、はいはいはい、ニューヨークがなんせ初なので、うーん、大都市だけ避けてるみたいな。寒いかもしれませんね。もなんか言ってました、寒いからちょっとしたあのコート持ってった方がいいよと言われて、うん、もう寒いと思う、はい、ニューヨークスクエア、はい、そうニューヨークスクエア、はい、あっちに行きたい。ああ行こうね。あっちでカウントダウンしたい。カウントダウンしたい ね、 あ、いいっすね。あ、すっごいよ、ね、あ、カウントダウン良さそうだな。私もだからニューヨークは行ったことないんですよ。あ、そうなんですか。じゃあ一緒同じとこ行ってます、あの中曽根さんと、うん、サンディエゴと、はい、サンフランシスコと、はい、どこだっけ、ロサンゼルス、ロサンゼルス、はい、そこ行ってますね。そうです、 西ばっかり行って西がいいのよね、はい、なんかなんとなくあっちの方がいい。ついついあっち行きますね。サンフランシスコ経由でメキシコは行きましたけど、メキシコ
か行きたいなと思ってるんですけど、はい、いいですよね。また来年もニューヨーク行くために、ね、支援協力とか、まあ、レディフォーっていうクラウドファンディングがあるんですけど、うん、それにちょっと登録して、うんまあ、今度は子どもたち全員で行けるような形に作りたいなと私は思ってます、うん、そうですね、はい、なんかすごいよね。でもね、子どもたちが映画作って、はい、それが国連で認められて、はい、受賞して、はい、だからその代わりに、まあ、スクール生が1期生がいけない代わりゼロ期生の、うん、あの子が代表 代表でね、うんうん、で今日新聞もその代表で行って、僕が代表でもらってきますっていうことで、うんはい、これ今日の夕方のニュースからするんじゃん。今日の ニュースかな、わからないですけど、もうさっきから、ね、ずっと電話の嵐で、うんはい、大丈夫だ。あ、大丈夫大丈夫です。あの、はい、メールが来てたんで、うんうんうん、名前の確認だけだったみたいな。なるほどですね、はいはい、大丈夫です。楽しみです。すごいですね。ぜひでもフェアリーもね、持ってってくださいね。はい、持ってきます。あれ毎回出張の度に持っていくんで。なのでやっぱりね、いろんな方といろんな、そうですよね、場所でね、はい、会いますので、やっぱりね、はい、いいオーラも悪いオーラも、そうですね、もう吸収してきます、ね、はい、あのやっぱり負のものは、負のものは払って払っていいものだけ来るようにして、はい、もういろいろ持ってかけたらいいですよ。はい、もう米と塩も持ってきます。はい、持ってください。すごい。お寿司さんの言う通りに持っていくんで。そう、お米とお塩を持っていけば全然 OK です。はい、それとフィアリーもらえる。はい、うんうんうん。だってこの1週間前にほら結果来たじゃないですか。はい、でそれがちょうど大阪にいた時だったんですよ、仕事で。うんはい、でその大阪行く前に喜勢さんに見てもらってるんですよ。はい、私、うんうんうん。あれ多分2日前ぐらいなんですよ、大阪行く。だからもうトントン拍子でこれが決まったから。あ、だからちょっと自分タイミングがよくこの喜勢さんにお願いして、うん、あの判断してもらって、うん、よかったんだなと思って。ねえ、だから何でもタイミングがね、はい、すごいね、はい、あるんだよね、うん、まあ本当に、まあ、あの見た時に、あ、海外行くって出たので、はい、何も心配することないのになと思ったんですよ、うんうん、このね、受賞がもう受かるのかなっていうので、もうずっと連絡がなかったから、うんうん、で日にちだけは決まってたんですよ、この受賞式は、うんうん、でもう先週みたいな、もうギリギリじゃんみたいなせめて1ヶ月前だったら ね、 ね、 ね、ゆっくり準備もしてね、はい、できるんだけど、アワティーハーティーしても、あ、本当だ、大変でしたよ。パスポートありますか。パスポートは、はい、もう持ってますあの、はい、もう常にあっち行けるような形で更新を毎回してるんで、うんね、はい、うん、切らさないようにしてます、うん、あと ね、ビザとね、はい、うん、ビザはもう大変でした。昨日の夜取りました、あの、うんね、ネットで、うん、あれは ね、 多分ね、あの取得した番号だけ控えてれば大丈夫なんですよね。あ、そうなんですね、うん、それチケット多分取らないと思います、はいはい、分かりました。あの、もう一人行った時は分からなくて、旅行会社に行って聞こうかなと思ってたんですよ。でこれ半年間有効ですよね。2年間になってました。2年間有効は、はい、2年間有効です。2年って書いてました。2年間なんだ、はい、うん、2年間。シドニー行った時半年でしたけど、あ、シドニーとはちょっと違う、アメリカだと2年間、あ、2年、あ、アメリカは違うのか、はい、2018年までって書いてました。へえ、大事に取っとかないと、うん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 、ね、後々また取ったら二重になってしまうんで、うんうんうん、そうですよね、はい、すごい、そういうのもね、ネットでちゃっちゃって取れる世の中ですからね。ですね、すごいですよね、本当にね。でも、うん、いいな、はい、いいね、もう楽しんできます。ニューヨークいいな、ですよ、満喫してね、満喫してて、優勝作品も見て、今エントリー作品はあのネットで見れるんですけど、うん、優勝作品だけアップしてなくて、うんうんうん、一体どの子がどういう形で作ったのかっていうのを研究しないといけないので、あの、うん、来年のために、今後のですね、はい、課題ですよね、はい、すごいね。でも本当に子どもたちだけで作ったんですね。そうです、子どもたちだけで作って、で8歳が2人 と、10歳1人12歳1人なんで、合計4人で作って、うん、このカメラワークも全部ですか。あ、そうです、全部やって、でもあのほとんどドキュメンタリー映画みたいな感じにしようってことだったから、まあ、手ぶれもあるんですよ、やっぱり。あ、もちろん、あの、はいはい、手持ちでやったんで、うん、三脚立てない、うん、立ててる時もあったけど、うんうん、ほぼ手持ちなんで。へえ、はい、8歳で小学校2年生です。その子たちは小学校1年から通ってるんで、もう最初はもうちょっと全然あのブラブラして落ち着きなかったけど、うんうん、やっぱお兄ちゃんたちが、あのお兄ちゃんお姉ちゃんたちがこうねやってる姿を見たら、あ、自分もやらなきゃっていうのがやっぱ出てきて、すごい頑張ってエイジ打ってましたよ、あの、うん、こうやって
すごい。もうね、みんな発狂してました。なんかちょっと夏休みにずっと自分とこのスクールばっかだったんで、撮影行って編集してで取材してだったから、発狂してて、もう遊びたいってなって。そっか、遊ばないです。遊ばないからね。もうあの苦労も分かってるんで、本当もうみんなにこう帰ってきたら、あの本当受賞パーティーをしたいなと。そうですよ、もうぜひね、開催してあげたいっていうのは本当にすごく思って、で監督も本当にあの申し訳なかったということで、あの沖縄に25日に来るんですけど、まあ一緒に授賞式をしましょうということで、だからもう帰ってきたホテル探し、ホテルなのかレストランなのかまだ決めてないんですけど、ちょっとそこでね、あの簡単な授賞式をやりたいなと思ってます。すごいね、素晴らしい、子供たちの頑張りですよ。もう本当あんと一生懸命やってたんで、発狂してた時はもうなんかごめんって思ってでボーリング連れてってあげて和ましたり、でご飯おごって和ましたり、もでもね、これでね、一気にね、もう子供たちの ね、はい、ね、そういうあれも苦労がさみに ね、身になってくれればいいなと思って、はい、すごいね。これからもニコニコしてね、あの時は、はい、ああだったね、こうだったねって言ってね、こんなちっちゃなさ、はい、日本でもちっちゃな沖縄から、はい、あんな世界中で、ね、世界ですよ、チョンしかない、通り越えて世界行っちゃいましたからね、すごいよね、これからかなと思って、本当にね、人数が少ないし、もう中小避難から始まったが、あのスクールなんですけど、まあ、立ち上げて2年目で、あのここまで来たっていうのはすごいことだし、そうですね、これからなと思って、すごい快挙ですよね、はい、これからどんどん発信して いかないといけないなっていう、もうこれの木でね、終わっちゃったらもったいないので、どんどん人を集めて、もっともっと、ますます忙しくなりますね、はい、寝れない日々がある、これでもあのやってることすごいたくさんのことをこなしてるから、あのフェイスブック見てもいろんなほらやってます、いろんなの立ち上げて企画立ち上げていろいろやってるので、まず何やってるんですか。すごいよね、まずあの、カメラマンでしょ、まずカメラマンやってます、はい、で情報誌を作ってます、はい、で子ども社長クリエイタースクールをやっています、はい、で私は、まあ、内地に行ったり来たりしているので、はい、この内地でも自分が行けないときは、はい、派遣業というかパソコン1個で、はい、あの派遣させてるんですよ、はい、カメラマンのアシスタント、カメラマン、はい、ヘアメイクもコピーライターまで全部自分があの派遣させてて、実は派遣会社ではないけど派遣させてるんですけど、はい、この間ほらどこの祭りだったっけ、あ2日間で3日間ありましたよね、はい、どっかね、じゃないか祭りってあって、じゃないか祭り、あの関西であの7万人来る、あの130チームで多いところで100人ぐらい来るんですよ。それ の, あのよさこいなんですけど、カメラマン2人しかいないって言われて、でへーってなって、もうとりあえず手分けして8会場あったからもうダッシュしながら、それでもう肩こりはするし、2日間でもこんなだったんですよ。だってカメラ持ってですもん ね、3台です3台持ってリュック背負ってガーって走って、こんな細いのにもう、あ、いや、もうなんかね、移動バスでやったんですよ、移動バスが出るっていうことで、最初チャリンコレンタルで借りてたんだけど、あの置き場がなかって盗まれたらやばいからっていうことではい、はい、移動バス出てるよって言って5分おきに出てたんで、バスで移動するどんな会場よすごいんですよ、大きい祭りで、もう12年やってるそうなんですけど、それをじゃあ撮って、はい、撮って、で写真も動画もだったんで、あ、でこれから写真はもうすぐ出せるんで、これは、ね、主催側に頼まれて、そうです、主催側に頼まれて依頼があって、まず自分のところに依頼がありました、うん、はい、であの手伝カメラマンいないから手伝ってって言ってやってくれる、はい、本当5人ぐらいいた方が楽なんですけど、はい、カメラマンがその時関西のカメラマンが、はい、あの他のイベントであの行けないと、じゃあ2人でどうにかしてダッシュしてやるかってなって、なんとかできました。すごいですね。もう 2台だけはあのその人が持ってる、あ、まあ、1台は自分でまた持って行って4台持ってったんですよ、カメラ。1台は固定で回しっぱなしにして、そしたらいろんな会場回れるだろうっていう、もうこんなねハードで でもうすごいと思います。で今回からは、はい、世界に行きますから ね今回もよさこい行ってる場合じゃないよって思われるかもしれませんので、ね、よさこいをね人に頼んで派遣させるしかないですね。もうシュガーケースを飲んで、はい、飲んで元気に、はい、頑張ってください、頑張ってください、動き回るしかないです。今日もね、はい、もうバタバタしてる中ありがとうございます。いえ、とんでもない、お忙しい時間ありがとうございました、ありがとうございます。ということで、もう1時間今日もねあっという間なんですけども、そうですね、もう、はい、今日のエンディングはインシンクのバイバイバイでお別れしたいと思います、はいはい、この時間のお相手は、はい、スカーレットドラゴンのキセット、カメラマンの中曽根です。はい。と、SIR のミキでお送りしました。皆さん、また来週。来週。バイバイバイ。バイバイ。